こんにちは、うさぎのコロタンです。今日は買い物に行ってきました。こちらがうさぎの主食チモシーです。コロタンの主食ですね。で、バニーセレクションプロのグルテンフリーのペレットになります。で、小麦粉不使用なのでいつもこちらを購入しています。こんな感じ。コロタン大好きなんです、このペレット。で、ハーティーの青パパイヤ、添加物入ってないので安心して購入しています。毛球症予防にもいいと思って、で、こんな感じの細長いタイプは初めて今回購入します。で、ミニマルランドのフリーズドライリンゴです。いつもこちらはおやつとしてあげてます。で、こちらも原材料がリンゴだけでゴロッとしてて、コロタンの食いつきがいいです。コロタンが気になってます。同じくミニマルランドのドライイチゴを購入してみました。ドライチゴは初めてコロタン食べるんですけど、こちらも 無添加です、はい、ゴロゴロと入ってますね。こんな感じで丸ごとイチゴがたくさん入ってます。で、無農薬のバナナとオーガニックのベビーリーフミックスがあったのでスーパーに買ってみました。隣で撮影してたらコロタンがそわそわしています。並べてみました。コロタンが好きなのは何か検証していこうと思います。はい、それではコロタン登場です。ん？そっち？あー、コロタン目の前にごちそうが並んでるのに一目散にシルバニアファミリーのウサちゃんのご飯を盗みに行ってますね。さすがコロタン、食い地が張ってます。パパイヤが食べられてますね。コロタンこっちですよ。意外にもペレットから食べ始めましたね。私の予想ではバナナを先に食べると思ったんですけど、やはり次はバナナでしたね。バナナは糖分が多いのでめったに食べれないからコロタン喜んでます。もっちゃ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 、この口がたまらなくかわいい。さて、次はベビーリーフを食べるかな？食べない。大好物のリンゴでした。次はベビーリーフじゃなくてイチゴ。結果コロタンはバナナ、リンゴ、イチゴと甘い果物が好きみたいですね。果物はご褒美程度で揚げすぎには注意しましょう。糖分が多いです。ベビーリーフは
ただ踏まれただけでしたね。食べませんでした。